東高野街道ではですけどね、高谷神社、神別地獄の高谷野村氏の本拠地。そうですか、高谷神社。はい、失礼します。ちょっと入ってみましょうか。鳥が3箇所も4箇所もあるんだけどね、3箇所か。この裏にあるのかな、社は。見えんな。はい。あ、この裏にあるのは。これ、ここに。前から見えんかったけど。ここに松が祀ってありますね。ああ、ここね、安官天皇皇后陵とあったんやな、もうさっきな。ああ、ちょっと今日は、帰りにちょっと寄ってみるか。ここなんだ、これは。じわじわじね、城山不動明昭和54年大阪府会議員。あ、これはあれですね、ここ高谷城跡。こんなとこの高谷城あった、高谷城の跡があったの。安官天皇の横にね、これ城なんですね。1460年、古墳が本丸だった。あらあら、これは城なんだな。すぐ横でございます、安官寮。安官天皇寮。はい、安官天皇寮でございます。公園部でございます。もう見えるわね、もう見えるね。これこれ、こんなところ看板あんの。え、全然120m あんの。もっと小さく見えるけどね。ちょうどね、公園部の奥を40-50m のところに寮があるんですけどね。残念でございました。何も書いてございませんでした。これどういうことだろうね。はい、失礼します。増やす地蔵ともあるからね。高谷不動明とかになってるね、これ。ございます。まだ新しいございますね、これね。この量は看板立てないかね。高谷不動明。ここの古墳ね、わからんか。見た感じ豊富やけどね、これがね、看板がないんでわからんだけど、昔この古墳見たことあるんだけどね、ちょっと名前忘れたけど。この横も古墳があったかもしれない。これ古墳ね、名前がわからん、後で調べますが、これ見に来たんで、この古墳を。中入れなかったよね。
これはこうんと思うわな、普通の人は。ただのね、小山はこうんで、これこうんでございます。伸び上がって、横に行ってみようか。前方公園を言ってなかったかな。ちょっと覚えてないんだけど。看板があるやろうと来たんで、看板なかったね。残念でございました。何古墳やったかな。安官天皇陵、梅塚じゃなかったと思うんやけどね。あら、もう斜めに傾いてございますよ。入れるかね。入れんな。ああ、鍵がかかってますね。随分張り切ってきたんだけどね、何にも看板ないか、残念でございました。よし、そしたら帰りに安官天皇陵と安官皇后陵行こうか。はいはい、ありがとうございました。後で調べておきますね。陵、ご本名わからなかったです。ありがとうございました。